気でねえ。くそ、こんなんダセーだけだよな。ああ、体が重てえな。バイクにでも乗ってスカッとしたいぜ。たとえ不安があっても前に走るしか俺にはできねえ。バイカーの魂継いでっからな。確かに調子は最悪だ。でもな、スリルがあればあるほど燃えるってもんだろ。くっそ、体が重てえ。けど諦めねえぜ。ここであがいてこそ俺だからな。トレーニングもっとかっこいい感じにできねえかな。その方がやりがいも出るしよ。あー、力出ねえ。けどこういう時こそ踏ん張らねえと。だよな。調子は悪くても勝つぜ。スタート前から負ける気でいたら勝てるもんも勝てねえからな。準備万全とは言えねえけど、どうなるかは最後までわからねえ。それがレースの楽しさだからな。力出ねえけど、これで勝ったら最高にかっけえよな。飯も食ったし、授業で昼寝もした。よーし、準備万全だぜ。いつも通り全力で鍛え上げるぜ。生半可な指示はすんなよ。本気で上目指してんだからな。よっ、今回はどんなメニューなんだ。待ちくたびれたぜ。ほらさっさとやるぞ。調子悪くねえし、今まで通り走れたら余裕だろう。これまでと変わらねえ。走って勝つ。いつも通りこの足でぶち抜いてくるぜ。トレーニングよろしく頼むぜ。気合十分。どんなもんでも構わねえ。やり遂げてみせるぜ。なんだってかかってこいや。俺にできねえことなんてねえ。早く始めようぜ。体動かしたくてずっとうずうずしてたんだ。コンディション良好。いい風に乗れそうだな。足が軽い。レース結果楽しみにしとけよ。ビシッと調整も済ませた。負ける気がしねえな。ギャルルンギャルルン、俺のハートのエンジン最高に温まってるぜ。うおー、絶好調。なんだってできる気がするぜ。ビシバシ頼むぜ。どうしても負けられねえやつがいるんだよ。仕上がり最高。勝利の女神とタンデムしてみせるぜ。よっしゃー、ブオンブオンと血がたぎってきたぜ。うわー、力がみなぎる。ゴールまで最速アタックかましてくるぜ。くっそー、力入んねー。さすがに最近飛ばしすぎたかな。最近ぼーっとすんだよな。疲れが取れねえっていうかさ。おいおい、またレースか。さすがにそろそろ休まねえと。大事な時に力出せねえだろ。げっ、また走んのか。いや、さすがにないだろう。考え直せってマジでな。